水愚毒との関連でですね、めまいというものについてもご紹介していこうかと思います。めまいはですね、いわゆる中枢性と言われている脳の障害によるもの、多くはなんかきつい頭痛なんかを伴いますんで、小脳脳幹の出血とか梗塞、主にはやっぱり糖尿病とか高血圧とか、そういう生活習慣病がある方がかかりやすい病態、むしろ末梢性と呼ばれている、内耳とかそういうところの神経の障害によるもの、病名でいうとメニエール病とか突発性難聴とか良性発作性頭位性めまいとか、あるいは起立性調節障害とかもその中に入ってくるかもしれませんが、たくさんのものが含まれます。こちらの方は中枢性のはかなり命にも差し障りがあるというような可能性がありますが、末梢性のものは割と皆さん救急外来とか受診されますが、命には差し障りがないというようなことがほとんどかと思います。そんなめまいの漢方治療なんですけれども、我々のところでよく使っているのは量形術漢方、託舎湯、真武湯ですね。立ちくらみのようなものについては量形術漢方、ぐるぐる回る回転性のめまいについては託舎湯、ふわふわした動揺感については真武湯をしばしばよく使っていきます。ということで、立てば量形、回れば託舎、歩くめまいは真武湯なんて言って、語呂合わせのように覚えたりするんですが、ここでも託舎、ということで、託舎が少し有効な生薬ということで出ています。まず立ちくらみに量形術漢方ということで、めまいを訴える病態で、そうですね、私の感覚的には求外とかに来られる3分の1ぐらいの方は良性発作性頭位性めまいということで来られるかなというふうに思います。これはなんか一定の方向を向くとぐるぐるって回るみたいな、いうようなそういうようなものでありまして、しばらくすると治るんですけども、そういうようなものがよく来られます。少し趣が違いますが、起立性調節障害ということで、最近の中高生で朝起きられない、長く立ってると気持ちが悪くなって倒れちゃうということで、でも夜になると元気っていう、フクロウ症候群だって言われたりもしてますけれども、そういうようないわゆる起立性のめまいですね、立ちくらみ、この方は結構胃液がジャポンと音がする、最初にも申しましたけども、胃のあたりでチャポチャポ音がすると、浸水音、場合によっては胃内低水と言ったりもしますが、こういう方の少しのぼせの傾向があって、ドキドキ動悸がしやすい、びっくりしやすい、大体若い人に多いですね。私が適当に決めますと大体20歳の前半ぐらいの方が多いですね。もちろん例外もありますけど、でお腹の診察をしますと腹部大動脈の拍動がドキドキと触れるということでありまして、そういうような時にはこの量形術漢方がよく効きます。浸水音、浸水音と何回か出てきてますけども、浸水音といったり白水音といったり胃内低水と言ったりしています。これは胃液と空気がですね、胃袋の中にこう適当に溜まっているというところでジャボジャボなるということですね。当然水が停滞している水毒ということでもなりますし、胃の筋肉がこう緊張が緩んでいる、今あんまり言いませんけど胃アトニーとかいうような状態、胃下垂とか言われても状態ですかね。そういうようなもの、薬の名前でいうと、立君子湯とか、日陳湯、それから、今申し上げました、量形術漢湯とか、から水をたくさん飲む、白化人参湯とか、こういったものでも浸水音が聞かれることがあります。さて、ぐるぐる回るめまいっていうのが一番ちょっと重症感があるんですけど、これは託舎湯という薬がかなりよく効くというふうに思います。残念ながらですね、エキス剤にはありません。良い適用としてはいわゆるメニエル病と呼ばれているもので、ぐるぐる回る回転性の、あるいは急に来た強いめまいっていう時にはこの託舎湯っていうのが有効です。あらかじめもうそういうのが起こりやすい人っていうのは煎じ薬で、お渡ししておいて、患者さんももう慣れたもんですから、もう作っておいてですね、冷蔵庫に冷凍にして置いておくということで、これぞっていう時に、お湯かなんかにこう入れといて溶かして来たらすぐ飲むみたいな、エキス剤でこう代用するのはそうですね、先ほど出てきました五苓散なんかをですね、もう2袋ぐらい、お湯に溶いてですね、ただお湯に溶いた熱い状態で飲むと吐き気が出る人がいますので、冷やして飲ませるというのがポイントになるかと思います。
割と吐いちゃうっていう方もおられるんですけども、まあ15分ぐらい置いてもう一回チャレンジすると意外ともう一回飲めましたっていう方もいらっしゃいますので、吐いたからもうやっぱり無理とかっていうんではなくて、まあ、もう一回ぐらいチャレンジしていただいてもいいかなというふうに思います。外来レベルですと、ふわふわするようなっていうのを訴える方が、ちょくちょくいらっしゃいます。これは真武湯が比較的有効なことがありますね。なんか、まあ、真武湯で見られるこのいわゆる水毒から来る浮動感というものには、なんかこう横の人に寄りかかる感じとかですね、斜めに歩いてる感じとかですね、なんかグラグラってきて地震かなって思うとかですね、雲の上を歩いているようだとかですね、目の前を何かがよぎるような感じがすると、こんなようなことを訴えた時に、あ、真武湯かなというふうに考えます。大体この真武湯の方は冷えがあってですね、ちょっと体がくたびれてる、なので座るところがあれば座りたい、横になるところがあれば横になりたい、こういうふうに言われます。先ほど来の胃のあたりの深水音と、こういったものもよく聞かれます。から脈を見ると木綿糸のようなピンと張り詰めたような感じ、これはまあ真武湯だけではなくて水毒全体にそういう傾向はありますけれども、真武湯ではよく見られます。から、溝落ちのところ、こういったところで大動脈の拍動を触知する、まあ我々漢方医は真か気と言ってますけども、そういったようなものが見られます。でふわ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 して倒れそうかっていうと、倒れそうで倒れないということでありまして、古典にも「心身として地に倒れんと発す」と、倒れそうだっていうけど実際になんか倒れて頭を打ったりっていうようなことはまずありません。こんなような時には真武湯をお出ししています。めまいにつきましてはですね、水毒で現れるパターンが全体の、まあ、8割以上かなというふうに思うんですが、他の病態でもめまいとして感じられるということがあります。例えばいわゆる気虚、元気がない状態ですね。から血、これ血の巡りが悪い状態、肝の失調とか心の失調というのは、まあ、ストレス絡みで血行不良になっているというような状況でしょうか。こういったようなものでもめまいが起こってきて、それぞれここにお示しするような処方で治療することがありますので、まあ一概にこう全部水毒で治療できるというふうに簡単にも言えないところがありますので、治りにくいめまいについては漢方の専門の医師を、そういったところで診察を受けていただくとよろしいかなというふうに思います。めまいと食養生ということで、まあ、主にはこれ水分バランスを良くするような食べ物ということになります。まあ、食べるとですね、水はけが良くなると、まあ1日おしっこが4、5回ぐらいの人が5、6回に増えるというような感じで、水分代謝が良くなってですね、むくみが取れるというようなお薬というふうに思ってもらってもいいのですが、めまいの予防というようなぐらいではいいのかなと思います。大体やっぱ夏食べる野菜が多いですかね。から果物とかも入ってくるかなというふうに思います。まあ、これらのものの弱点といいますか、困った点というところで言うと、少し熱を冷ますような成分が多いかなと思いますんで、大体夏食べる、夏の暑い時に食べるようなものがメインになっているかと思います。ですので冬も同じように食べてるとちょっと冷えてくるかなということですので、冬はなるべく火を通したものを食べていただくというふうにしていただくとよろしいかと思います。